はい、動画をご覧の皆さんこんにちは。いつも YouTube チャンネルをご視聴いただきまして誠にありがとうございます。今日は毎週日曜日夜9時から放送の TBS 系日曜劇場 DCU 手錠を持ったダイバーについて語っていきたいと思います。このドラマですが、主演を務めているのは阿部寛さんです。そして脇を固めているのが横浜流星さん、そしてヒロインに中村アンさんが起用されております。1月30日に第3話が放送されたんですが、早くも第3話にして衝撃の展開が待っておりました。それでは DCU のトピックスから見ていきたいと思いますが、こちらですね。ドラマ DCU 悲劇の結末にネット騒然、3話にして衝撃殉職、うつ展開すぎる、そりゃないよ、このような記事が踊っております。もう一つトピックスを見ていきましょう。 DCU 第3話で早くも衝撃の展開、視聴者ショック、鬼脚本はもういりません、こういうタイトルとなっております。一体第3話で何が起こったかということなんですが、なんとですね、中村アンさんがヒロインを務めております成合孝子が殉職、殺害されてしまうという衝撃の展開が待っておりました。俳優阿部寛さんが主演を務めます TBS 日曜劇場 DCU 手錠を持ったダイバーですけれども、第3話が1月30日に放送されました。こちらですけれども、海上保安庁の新組織 DCU に所属するダイバー捜査官の活躍を描くウォーターミステリーというところでございます。こちらですけれども、架空のスペシャル集団ということですね。人の活躍を描いたのが本作ですね。で、主演の阿部寛さんですけれども、不愛想だがルールを無視してでも必ず事実を突き詰めるまで諦めない隊長新名正義を演じております。30日のね、第3話の放送ですけれども、この日はね、あまりにも悲劇的な結末となったというところですね。日本中のね、視聴者が強いショックを受けました。簡単にね、ストーリーをね、見ていきたいと思いますが、第3話ではですね、 DCU のメンバーであります成合孝子、中村アンさんが演じますね、成合孝子のミスによりロドリゴ・サンチェスの証拠を持って、ね、失踪してしまうということがありました。で、このロドリゴ・サンチェスというのはね、本名ではなく国際テロ組織のメンバーであることが判明するというところですね。その自らのミスによって責任を感じる孝子ですけれども、熱を入れて捜査に乗り出すんですけども、まあ、空回りてしまうというところですね。で、ニーナ隊長ですけれども、孝子が冷静に対応できない状況にあると判断し、捜査から、ね、外すことを、ね、決断いたします。しかし孝子ですけれどもね、単独で捜査を、ね、続行します。で、瀬野春樹、横浜流星さんが務めておりますけれども、瀬野をはじめとする DCU のメンバーですね、まあ、密かにね、孝子に協力する形をとりますね。サンチェス、テロ組織の、ね、サンチェスですけども、船でね、国外逃亡をしようとしていることにね、孝子はね、気づきました。で、すぐさまね、ニーナに連絡します。ニーナのね、また静止をまた振り切ってですね、このまま行きますとですね、孝子ですが排他的経済水域ですね、獲得を捕獲を目指すんですけれども、一歩及ばずですね、国境をまたがれて取り逃がしてしまいます。その後ですね、隊長ニーナですけどもね、孝子に帰還せよと命令したんですけども、孝子はそれを無視して国境を越えてですね、サンチェスの船へ乗り込みます。そこにはね、何者かに視察されたサンチェスの亡骸があったんですけども、すぐさまそれをね、報告しようとした時でした。孝子は何者かに船長で襲われ、ラストシーンでは霊安室に遺体となって横たわる孝子の姿が映し出されたということですね。このね、衝撃の展開に第3話では早くもヒロインの殺害されるという衝撃の展開に、ツイッター上ではですね、 DCU がね、1位となりました。で、孝子さんがね、10位にトレンド入りするなどね、大きな話題となりました。殉職した孝子の思いを知った DCU の隊員が涙するシーンでは、辛すぎる、涙が止まらないなどの声がね、多数上がりました。こちらの成合孝子ですけれども、こちらお兄さんがいまして、1話でですね、このニーナ隊長とね、お兄さんバディを組んでいたんですけれども、
こちらのね、お兄さんもね亡くなってしまう、吉川晃司さんがお兄さん演じてたんですけども、不慮の事故でね爆発に巻き込まれて亡くなってしまうというシーンに殉職してしまうということだったんですけども、妹の孝子も今回殉職、まあ、殺害されてしまったということですね、まあ、そういう衝撃のシーンの連続でした。孝子の、ね、処分をめぐってはですね、新潟隊長、あいつは俺たちの希望だと、ね、叫ぶシーンもありました。でその希望である孝一点の、ね、孝子ですけれども犠牲となってしまったということでですね、第3話にして殉職という、まあ、重い展開となってしまいましたね。視聴者からはですね、まあ、衝撃の展開にね唖然とする場面、そしてまさかは孝子さんが殉職するとは。でこちら横浜流星さんが演じる瀬能ですけどもね、孝子にね、憧れてるんですよね。で瀬能孝子このねコンビをもっと見たかった。で奇跡を願ったものの孝子成江孝子死す、3話にしてショック、こういう風なね声がねツイッター上で溢れました。相関図で見ていきますとね、こちら新名正義、阿部寛さんの新名正義ね、こちら隊長、こちらがですね DCU のメンバーになります。で成合孝子ですけどもね、こちらの DCU のメンバーの中では高一点でした、ヒロインでしたね。で非常にこう仕事のできる成合孝子だったんですけどね、まあ、今回テロ組織のメンバーに対してちょっとねミスをしてしまったことで自らですねそのミスをね克服しようとしたんですが、まあ、そこのまあ責任感の強さによってですね暴走してしまったというところがあります。で、まあ、新名隊長のね再三ね、制止するんですが、まあ、無視して単独行動してしまったということですね。で結論として、まあ、殉職、まあ、殺害されてしまったということですね。この成合孝子を殺害した者は一体誰なのかというところは、まあ、まだ謎に包まれたままなんですけども、まあ、排他的経済水域の中というところで一番国外であったというところでありますので、まあ、これはやはりですねテロ組織の誰かのメンバーによって殺害されたのではないかというところですね。まあ、そういう形で今回ですね、まあ、新名隊長ですけども、まあ、この中村杏さん演じる成合孝子の暴走によってですね、結局まあ今隊長もね第3話では下ろされている形となってしまいましたね。でこれから第4話以降どういう展開になっていくかというところがね、まだまだわからない中ではありますが、まあなんといってもですねこのもういきなりヒロインですね、こちらのね見ても分かるようにここにね、孝子位置しております。非常に重要な、ね、キャラクターであるということで、だったんですけどもね、早くもこういう衝撃の展開だということで、日曜劇場そこまでやるかみたいな感じでですねちょっとね、驚いておりますけどもね、まあ、非常にまあ面白いドラマですね。まあ、これはどういったらいいですかね、このまあ、この DCU というねこの海上保安庁のこのまあ組織ですけれども、まあ、そことですねさまざまなこのまあテロ組織もありますし、まあいろんなまあ問題にぶつかりながらですねこう解決していくというところですね。まあ今回ですねこういうヒロインがまさか殉職してしまうという衝撃の展開がね早くも第3話であったということですね。今後ですね、まだこう驚くような展開そしてね次々と出てくるかもしれません。まあ、こういうね困難を乗り越えながらというところでありますのでね、まあ、非常に見応えのあるドラマですね。で映像もとっても綺麗ですしですね、主演しているキャストの皆さんですねこう非常に熱い演技がねこうね広がっているというところですね。こちら DCU の、ねメンバーこちらはインスタグラムになりますけどもねこういう、まあ、撮影現場は和気あいとやってね印象を受けますね。今後の、ね、DCU 第4話以降でまたね、期待してね見ていきたいと思います。はい以上本日は、TBS 系日曜劇場 DCU 手錠を持ったダイバーについて語ってみたでございました。それではこの動画が良かったと思う方はチャンネル登録とグッドボタンをお願いいたします。それではまた次の動画でお会いいたしましょう。ご視聴ありがとうございました。バイバーイ。